ガールズラジオエボリューション。始まりました、ガールズラジオエボリューション。パーソナリティは145センチの飛び道具竹内まりのと、神々王子男前のタックンことタクト、星の海に愛を降らせます星見合いでお送りいたします。怖い。どうもタックです。なんか来た。すごいな、初めてのパターンだね、まあ、そうですね。自ら、はい、どうもタクですって 前に来られる感じ。、はい、このほら、マキョコさんとかちゃんとさ、待ってたじゃん。はい。大丈夫かな、私、喋っていいですかみたいな感じだったじゃん。はい。タクさんはほら、もう、俺が俺がでしょ。もう、われよわれよと。だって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 。どうしました？だって。番組の宣伝してもらっていいですか？どういう番組か説明してもらっていいですか？そうですね。はい。この番組は、毎月第1日曜日、お昼の時間に開催しています。女性シンガー育成プロジェクトライブ、ガールズバトルエボリューション、略してガルエボの現メンバーと卒業メンバーがお送りするガールズトーク番組です。ガルエボを知っているあなたも、初めて聞くそこのあなたも、一緒にこのラジオを成長させていってください。ツイッターでハッシュタグガルエボで、ラジオのメンバーがラジオ実況をつぶやいたり、ガルエボの現役メンバーがライブやブログについてをつぶやいたりしています。皆さんもラジオ実況や感想をつぶやいてください。そしてガルエボライブに行った感想もお待ちしています。皆さんでたくさんお話ししましょう。いいお話してたっくん、はい、どうぞ。えどうぞ。えだってほら、なんかね、どうもたくですって来たから、なんか話したかったのかなって、はいはい、うん、え違うの。嘘。だって、えそれ何、名前を名乗りたかっただけみたいなこと。いや、だって先週の放送、はい、マキョコさん呼ぶとか言って、はあ、俺の存在忘れてるじゃないですか。いや、忘れてない、忘れてない。いやいやいや、ちょっと前に出ました。ああ、俺だぜ、的な。あ、大丈夫だよ、忘れてないよ。あの、タクさんっていう存在を忘れてない上で、マキョコさん呼ぼうかって話をしてただけだよ。ひどい。ね、星見さん。そうです。ほら。そうです。ひどいです。ひどいです。でもさ、でもさ、そしたらさ、はい、先週、あ、はい、もう一週、一番最初かな、はい、の時に、あ、でも先週じゃない、あの、たくさん可愛いよって話、私してあげたよ。うんうん、本当ですか。あ、聞いてないんだ。してた。聞いてないんだ。ワンコみたいなね。ワンコみたいな。でも聞いてた。ちゃんと聞いてた、ね。でも他のみんなディスって。ディスっ てはない。うん、可愛がってるの。仲良しです。はい。それでは前半のコーナーです。
あなたの曲で妄想シチュエーション。このコーナーは皆さんからのリクエスト曲にぴったりなシチュエーションを私、変態という名の紳士タクが妄想に妄想し素敵なお話を綴っていく、そんなコーナーです。はい、今日のリクエスト曲は私、竹内まりろのオリジナル曲ミスティックワーズです。イエイエイエイ。今後はリスナーの皆さんからのリクエスト曲を紹介していきたいなと思っていますが、今回は初回なのでまだ CD とかになっているわけではないので皆さんは知らないかもしれませんが、あれだけまりろさんにグーカワーって騒いでいるタクちゃんなら、この竹内まりろさんのミスティックワーズをね、はい、それはものすごいもう解説できるくらい聞いてますよね。そうです ね、はい、リスナーさんがライブ行きたいって思うくらいの妄想話話せますよね。そりゃもう、ね、はい、話せますよ、はい、ですよね、はい、ということで、はい、見てみましょうか。はい、はい、じゃあタクの妄想エピソードいきますね。はい、まあ、まず、うん、そんな始まりなんだ。歌詞に君と僕って書いてあるんですけど、この君は書いてあるんですけどって、うん、書いてある、まあ書いて、うん、はいはい、はい、あるんです、歌詞にあるんですけど、はいはいはい、あの君が、まあ、マリノさんね、うん、で僕がタクね、うん、待ってえ、じゃあこれはまず私が、はい、違う僕がタクさんなんだっけ、うん、僕がタクさんってことは、うん、そうです、たくさんの歌詞だこれ。じゃあ、違います。むしろ違うんですよ。違う。聞く。分かった。聞いたる。でね、君はマリノで、はい、僕はタクです。はい。はい、でね、うん、ミスティックワールドズで、まあ、違うよ。お前さ、ワールドじゃないよこれ。ワードだから。ワードが複数形だからねこれ。すいません。謝っちゃった普通に。で最初にあの clap your hands あるじゃないですか。うん、うん、まあそんなの始まるよ。始まりますよね。その時、うん、あのまあ、うん、マリノさんがこうやっておいでみたいな。ほう。でこうやって叩きながらだけど、うん、もうね、はい、おいでみたいなアピールをするんですよ。はあ、え、なんかさ、はい、昆虫的なそういうあれかな。うん、違う。なんかね。なんかお猿のおもちゃみたいな。違いますよ。違いますよ。違うの。そうです。う、まあ、最初歌詞であの君がノックするってあるんですけど、何が、まあ、マリノさんがね、はい、うん、マリノさんが、うん、まあ、俺のハートにノック、ロックオンするんですよ。待って、ノックとロックオン、ロックオン、ロックオンして、ロックオンして、うん、で、あの叶えたい願いたった一つだけっていう、うんうん、あるんですけど、はい、うん、この君の笑顔を見続けていたいみたいな、みたいな、そう、痛い、歌詞にありますね。マリノさんの笑顔を見続けていたい、うん、まあ、うん、あの歌詞1番と2番で、1番は、まあ、うん、俺目線、タク目線で、あの、はい、まあ、マリノさんを見てるっていうか、で2番は、まあ、マリノさんが俺目線みたいな。あ、うん、これはあれだ、タクとマリノのラブストーリーなんだ。ラブストーリーです。でタクとマリノのラブストーリーは、はい、まずマリノがタクのハートをロックオンするから始まる。ロックオンして、で、ロックオンして、まあ、まあ、高鳴る鼓動で僕は動かされている、そして君の笑顔を見続けていたい、ニヤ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 、はい、でさ、これでもさ、間違ってないよね。タクさん結構ニヤニヤしてるね。そう、まあ、そうですね、グヘグヘしてますからね。グヘグヘしてるから、そうです間違ってないよね。間違ってないです。で、サビのところでこの伝えた言葉違っていても伝わる優しさきっと同じっていう部分あるじゃないですか。あれじゃないですか、うん、って、あの、まあ竹内まりのは知ってるんで、当然知ってるんですけど、あの星見愛さんとかね、まあ、聞いてるけど、まあ、知らないじゃないですか、ちゃんと歌詞ね、まあ、歌詞は、歌詞カードとかある CD になってるわけじゃないから、はい、そうですね、うん、でね、この伝えた言葉、まあ現実もね、あの、うん、俺がどんなに言っても違ってマリノさんは、まあ、伝わってしまうんですけども、あ、そっか、でもそうだよね、すれ違ってるよね、だいぶね、そうだね、まあ、妄想だから、まあ、これは、うん、まあね、妄想だから、うんうん、ちゃんと伝わってるんですよ、妄想の中では。ほう。で、この魔法の言葉って
歌詞にあるんですけど、うん、魔法の言葉は、うん、もう俺とマリノさんのもうグーカワっていう魔法の言葉ですよ。これで成立するんですよ。あなるほどね。グーカワで成立するタクとマリノのラブストーリー。そう、あーなるほど。じゃあ本当にそんなエピソードに合う曲なのか聞いてみますか。竹内まりのさんのミスティックワーズです。